へえ、でも、参政党の、だって、政策って全部とんでもじゃないですか。結構振り切ってますけど、みでんもなと外んでもだとは思ってないの？交、要は、有権者ってそこまで、なんか、科学に、の知識ないじゃないですか、一般の人。だから、環境保護って言ったら、あ、環境保護なんだな、伝統を守るだって伝統を守るんだなっていうのに、外交安保高っていうのがついてるんで、山本太郎さんは憲法とか外交安保では結構左なんですよね。うん。で、格差の問題だけにみんな思っていこうとしてるから。だけど、令和の政策っていうか、令和の所属してる人たちはみんなそういう意味では憲法安保では左ですね。堀江さんはどういうレベルで決めます？僕ですか？投票するってなったら何で投票します？まあだから、ぶっちゃけ難しいんですけど、難しいっていうのは、その現実界と、その現実的にこの政策が実行できるのかどうかっていう話と、まあ、その科学的なとかっていう話をすると、まあ別に投票できる人はいないんですけど、まあ、正直、その、がっちり支持をしたいみたいな人ってほとんどいないわけですよ。だけど、まあ、それはもうしょうがないんで、じゃあ自民党に入れますかみたいな話に結局なっちゃうんだけど。業界団体選出の方っているじゃないですか、推薦の。それはそれでも見える化されてるのでいいと思うんですよ、分かりやすくて。でもそうじゃない政治家って、スピーチしなきゃいけないし、有権者と触れ合うときになんかネタを用意してなきゃいけないし、で、かついろんな陳情も来るんで、ちゃんと考える間もなく大量に情報を仕入れすぎて、一発の顔をまずしてみせなきゃいけないから、専門家でもないのに喋るでしょ？一人、僕の、マネージャー参議院議員にしてみて、ちょっといろいろ実験というか やってて、面白いですよね、やっぱり。だからなんか、政治家はなるものじゃなくて、使うものなんじゃないかって最近すごく思ってきていて。おっしゃる通りです。そう。そうでだすよ。から、陳情とか、したもん勝ちだな、みたいな。ああ、陳情ね。陳情っていうのね。まあ、しないと民間のこと何も分かってない官僚になんかやられちゃう可能性って高いじゃないですか。だから、まあ僕はそういう業界団体とか政治団体とか、どんどん作った方がいいと思うし、まあそうやって、アピールしていくことで政策は全然変わるよねっていうのが、まあ実際に最近、まあ僕はなんかロケットの仕事やり始めてそういうことをちゃんと考えるようになったんですけど、それまではね、あんまり別に政治頼んなくてもいいやと思ってたから、でも政治って時にすごいことしちゃったり、まあ、官僚含め、すごい、後からじゃんけんなことしたり、あとは、あれですよね、間違ったことしたりしますよね。まあまあ、そりゃそうですよね。そ人れ間が考をえることなんで。正したいなと思う人はお金出し合って、なんか財団でも作ったりして、で、例えばね、チャイルドレーバーだとか、女性の権利だとか言いたいんだったら、ちゃんと与党にそういうのをロビングすりゃいいと思うんですけど、全く政治に頼ってこなかったナイトクラブとか、ミュージシャンとかの人たちの窮状を訴えについてってあげて、で、まあ、議員会館にすごい金髪とか、すごいピンクの髪の人たちがぞろぞろ入ってくるみたいな、そういうのを、やりゃいいんですよ、業界が。あと頑張って。ね、飲食の人たちはね、もうなんか、やる、いや、なんか、やってくれるんだったら、どうぞどうぞみたいな感じなんですよ。いやいや、あなたたちの問題なんだから、あなたたちが、ちゃんと時間とお金を出してやんないと、それは変わりませんよと。なんで俺が全部ボランティアでやんなきゃいけないんだよ、みたいな話になっちゃうじゃないですか。で、まあ、コロナの時に相当痛い目にあったでしょうと。今のうちに次のまた何か最悪があるですよね。